平成17年、あなたにとってこの年はどんな年でしたか？あなたが生きたこの1年と同じ時間、同じこの地球上で、私たち自衛隊は様々な活動を行ってきました。復興支援でありますので、物を作ればいいというものではなくて、彼らが自ら立ち上がって復興を始めないと、復興は始まらないわけです。そういう意味で我々が道路を作っても、それは一本の道路でしかないんですけども、彼らに自ら道路を作ってもらうと、それによって現地の経済もさらに発展していくと。イラクに撒いた種は友情の種であると思います。その芽は我々の次の世代、これに申し送って、彼らが育てていただきたいというふうに思っております。平成16年1月より本格的に開始された自衛隊のイラク人道復興支援活動。それまでの独裁体制による圧政と戦争で深く傷ついたイラクの街並み、気温40度以上、時折砂嵐の舞うこのイラクの地で、彼らはどんな活動を行ってきたのでしょうか。3月12日、ワルカ浄水場の補修工事に着手。老朽化した浄水場の補修が終了すれば、周辺住民約5万人に対して清潔な水を届けることができます。陸上自衛隊はワルカ浄水場のほか、さまざまな公共施設の補修を行っています。例えばサマーワ市内の目抜き通りの補修作業、その他、学校、診療所、スポーツ関連施設などの補修を行い、サマーワ周辺の人々の生活環境改善に寄与しています。公共施設の補修と並行して行われている医療支援活動。サマーワ周辺の病院において、診療の助言や指導を行ったり、ODA などにより提供された医療機材の使用方法の説明などを行っています。サマーワ母子病院では、分娩直後の新生児死亡率が約3分の1に改善されたそうです。もう一つ大切なことは、戦火の混乱の中で職を失った人々の雇用の問題です。自衛隊はできる限り現地の人々を雇い、作業を進めています。これらの支援を支える人道復興支援関連物資などの輸送支援活動で汗を流しているのは航空自衛隊です。2004年3月以来、航空自衛隊はクウェート・イラク間において人道復興支援関連物資などの空輸を継続的に行っています。そしてこれまで続けてきた地道な活動の成果が少しずつ見え始めてきました。新しく生まれ変わった道路や学校などのさまざまな施設、その完成の喜びを現地の人々と共に分かち合う隊員たち。平成17年12月8日、政府はイラクへの自衛隊派遣を1年間再延長する基本計画の変更を決定。各国と異なり、イラクの人々と同じ目線に立った自衛隊の活動は世界的に評価されています。戦いは終わっていない。国際的なテロリズムとの戦いを自らの問題と考えた時、我が国にできることとはどのようなことでしょうか。平成13年の米国同時多発テロ以降、国際テロリズム根絶のため
国際社会はインド洋などにおいて対テロ海上阻止活動を展開しています。海上自衛隊はテロ対策特別措置法に基づき平成13年12月からインド洋において各国の艦艇に対して燃料補給などの協力支援活動を続けてきました。ここで一つのエピソードをご紹介しましょう。世界一周の遠洋練習航海を行っていた海上自衛隊の遠洋練習航海部隊がフランスに寄港した際、同国から無償で給油を受けました。海上自衛隊はインド洋においてフランス海軍の駆逐艦に対しても燃料補給を行っており、今回の給油はその謝礼とのことでした。世界の中の日本に対する国際社会からの感謝の一礼と言えるのではないでしょうか。7月29日、政府は国際平和協力法に基づき、ゴラン高原国連兵力引き離し監視隊アンドフで実施している自衛隊による国際平和協力業務の実施期間を6ヶ月間延長することを決定しました。アンドフはゴラン高原におけるイスラエル・シリア間の停戦監視及び両軍の兵力引き離しに関する履行状況の監視を任務として国連が設置したものであり、自衛隊は平成8年からその後方支援業務を継続して行ってきました。平成17年末時点で派遣されている第20次隊はゴラン高原 PKO 参加10年目の節目の部隊となります。これまで我が国の要員は安全のうちに円滑かつ効率的に業務を実施しており、その仕事ぶりについては国連や関係国より高く評価されています。中越地震とかそういう日本の地震とはまた違って、限られた山の中の地石の中にこう段々の畑にこうところにこう家がある、それが全部押しつぶされちゃっている。でその行くところは山肌の一本の道路しかない。それが潰れちゃってて、もう全く孤立しちゃってて、あなた方が持ってきてくれたその支援物資の他にその気持ちが届いた。自衛隊のヘリが毎日毎日少しずつ同じ時間にそれを運んでくれることによって、うちらは見放されてないんだっていうような希望感を持てたということをお伺いいたしました。10月8日、パキスタン北部でマグニチュード 7.6 の大地震が発生、死者4万人、被災者250万人から400万人という大災害となりました。発生後、パキスタン政府がヘリ輸送力の不足を訴えたため、自衛隊部隊による国際緊急援助活動の実施を決定。陸上自衛隊のヘリコプター6機からなる国際緊急航空援助隊と航空自衛隊の同空輸隊が派遣されました。パキスタンではヘリコプターによる救援物資の空輸が主な任務となりましたが、被災地のバタグラム地区は3000メートル級の高地、ヘリ着陸地は1000メートルから1300メートル、変わりやすい山岳気象の中での慎重な操縦が要求されました。自衛隊では海外の地域において大規模な災害が発生した場合、またはまさに発生しようとしている場合に、迅速かつ適切に救助活動や医療活動などの国際緊急援助活動を行えるよう、平素より国際緊急援助隊の派遣のための体制をとっています。平成16年12月のインド洋スマトラ沖地震は広範囲にわたり甚大な被害をもたらしました。
インド洋での任務を終え帰国途上にあった海上自衛隊の部隊がいち早くタイ王国に向かい、被災者の捜索救助活動などを行いました。以後、航空自衛隊の国際緊急援助空輸隊、海上自衛隊の国際緊急援助海上派遣部隊、陸上自衛隊の国際緊急医療航空援助隊および倒幕などの統合連絡調整所要員を派遣。30名を搭乗して逆経路を持ってバンダアチェ、インドネシアアチェ州を中心に輸送や医療貿易活動を行いました。世界的に類を見ないこの大規模災害の救援活動には多くの国や団体が参加しており、まさに国境を越えた救援活動となりました。近年、日本においても大規模な災害が多発しています。それに伴い自衛隊の災害派遣活動に対する期待もますます高まっています。3月25日、政府は国民保護法の適切かつ円滑な執行を図るため、国民の保護に関する基本指針を策定しました。国民保護法とは、武力攻撃事態などから国民の生命や財産を保護するため、国や地方公共団体などの役割を定めた法律です。この法律には、政府が国民保護に関する基本方針を策定することや、国の行政機関および地方公共団体が国民保護に関する計画を作成することなど、国民保護の円滑な実施を図るために必要なことが定められています。国民の保護に関する基本指針には、想定される武力攻撃事態の類型や大規模テロなど緊急対処事態の想定、地方公共団体などが作成する国民保護計画または国民保護業務計画の作成基準などが定められています。これを受けて10月28日防衛庁防衛施設庁国民保護計画が作成されました。ここには自衛隊による避難住民誘導や救援、武力攻撃災害への対処などの国民保護措置の内容や手続き、実施体制などが定められています。万が一武力攻撃事態などが起こった場合、国と地方、そして国民一人一人がどう関わり、どう連携していくべきか、みんなで考えていくことが大切ですね。平成17年は映画やテレビへの支援協力も多い年でした。 SF 超大作からコメディタッチのホームドラマまで、内容もバラエティに富んでいました。こういった撮影に協力することは私たちも楽しく、国民に少しでも自衛隊を身近に感じてもらえることが何よりも嬉しいのです。10月30日には茨城県航空自衛隊百里基地において航空観閲式が行われ、多くの招待者が訪れました。市ヶ谷大ツアーでは見学者が15万人を突破。これを記念して特別イベントが行われました。空気みたいな存在、日頃は何も感じないですけども、なければならない当然の存在と
というふうに感じております。音楽は世界の共通語だと、この意味をもう一度音楽隊として考えて、隊員と共にいかなる行動が必要なのかということを突き詰めていきたいなというふうに思います。これまでも自衛隊はオリンピックや万博をはじめとするさまざまなイベントに協力してきました。実は自衛隊は超一流のエンターテイナーでもあるのです。平成17年は日米の間で今後の日米関係の在り方を大きく左右する在日米軍の再編を含む将来の日米の防衛安全保障協力について話し合われた注目すべき年でもあります。米国は現在冷戦終了後の安全保障環境の変化に対応させるため米軍の変革トランスフォーメーションとその一環としての再編を急速に進めています。この問題についての協議の結果、日米当局は普天間飛行場のキャンプシュワブ沿岸部への移設などの基地移転問題で合意しました。今後基地を持つ地元の負担軽減などの観点から検討し理解を求めていく必要があります。同時に我が国の安全を確保する上で米国との協力は不可欠です。日々変化する国際情勢に対する日米の新たな協力体制を築いていくことが大切です。日米の協力による安全保障上の課題に対処する能力の維持と基地を持つ地元の負担軽減、この2つの課題をどう両立していくべきか、日本と米国そして国民みんなで考えていかなければなりません。10月31日、第3次小泉改造内閣発足。第67代防衛庁長官には額賀福志郎氏が就任しました。額賀長官は今後取り組むべき重点事項として次のような点を掲げ決意を表明しました。さらに防衛庁の省への移行の早期実現に向けて努力をしていくとの考え方を示しました。約10分、もしも日本に向けて弾道ミサイルが発射された場合約10分で対処しなければならないと言われています。また現実にアジアでも多数の弾道ミサイルが配備され日本を射程内とするものもあると考えられています。弾道ミサイルへの対処方法とは我が国が90年代半ばより取り組んでいる弾道ミサイル防衛 BMD です。 BMD とは発射された弾道ミサイルをレーダーなどによって探知しイージス艦やペトリオットミサイルなどの迎撃ミサイルで迎撃するシステムで平成16年から具体的なシステムの整備が開始されています。将来的にも継続的に能力向上のための取り組みを進めていく必要があります。それからもう一つ、約10分、すなわち運用面での課題です。7月22日には統合幕僚監部の設置やBMD システムの運用手続きを定めた防衛庁設置法等の一部改正案が参院本会議で可決・成立。これにより武力攻撃事態に至らない平素における弾道ミサイルを BMD システムで迎撃するための制度が整えられました。そのような状況のもと平成18年3月から自衛隊の新しい形統合運用体制がスタートします。自衛隊の運用はこれまで陸海空各自衛隊の幕僚長が個別に防衛庁長官を補佐していました。今回の改正で
各幕僚長とは別に統合幕僚長を新設し、一元的に長官を補佐する体制に改められます。この法案に基づき、新しい体制へ移行するための準備が着々と進められています。国民と自衛隊、日本と国際社会、みんな同じ時代を生きている。そして地球号という同じ船に乗り合わせた乗客同士、もっと近づき合えることを私たちは願っています。